まだ今わかんない。いや、夕方はいけると思うんだよな、明日は。逆に午前中が、お昼が怪しい。ちょっとまた後で決めるね。まだわかんないって感じ。わかんないなーって感じ。今日久しぶりに、久しぶりでもないか、スタバに行ってきた。いつ行ったっけな、最後先月ぐらいかな。月1ぐらいに行ってるわ、珍しい。スタバに行って、なんか何飲んだっけ、なんかね、甘いやつ飲んだんだよね。でなんかケーキも買って、美味しそうなケーキがあって、めちゃくちゃ甘いもの2つ食べちゃった。ケーキはね、なんかめっちゃクリームが塗ってるシフォンケーキみたいな。スタバのクリーム好きなんだよね。スタバなんだっけな、あれ何だろう、ホワイトチョコレートみたいなやつ、合ってるっけ。あれ なんだっけあれ。あったっけそれ。でもそれ飲んだっけ、なんだよ、ちょっとわかんない。なんだっけ、あのなんかね、あ、これクリームシフォンケーキ食べた。これめっちゃ美味しかった、シフォンケーキ。あれ、ホワイトチョコ、アイスのホワイトチョコ、アイスホワイトチョコレート、多分これだ、飲んだの。多分これにホイップ追加して飲んだ。めっちゃホイップ今日。めっちゃクリームが乗ったシフォンケーキとホイップ、ホワイトチョコレートなんだ。めっちゃ甘かった、美味しかった。桃といちごのやつは売り切れてたね。桃はそんな飲む気なかったけど。美味しかったよ、ホワイトチョコ、ホワイトチョコレート、アイスホワイトチョコレート。今日それ飲んできた。マーク30分か、ランキングじゃない、終わるの。今日めっちゃ甘いもの飲んで食べた。ケーキと、ケーキと
ホワイトチョコレート。気になってたんだよね、アイスホワイトチョコレートドリンクの方、なんかインスタで見て美味しそうと思って今日行ってきた。ケーキ食べるつもりじゃなかったけど美味しそうだったから買っちゃった甘いのも辛いのも好きだね私、どっちも好き。でもね、生クリームはそのものによる重ための甘い生クリームはあんまり好き、なんか好きだけど美味しいけど、そんなにって感じ、美味しいけどそんなに食べれない。スタバのホイップみたいなああいうのは好き、あの軽くてさそこまで甘くないやつ、めっちゃ甘いわけじゃない、ナイフクリームは好き。シュークリームとかもさ、生クリームが入ってるタイプのシュークリームとさ、カスタードだけのさタイプのやつがあるじゃん、あれ絶対カスタードがいいシュークリームカスタードの方が好き。生クリームか、生クリームも美味しいけど、生クリームは結構お店によるから味が。美味しいところもあるけど、ケーキ屋さん、ケーキ屋さんとかでも結構こう、ダブルシュー派、ダブルシューって何、両方入ってるやつ、生クリームとあのカスタード、それかも。でもシュークリームはカスタード単体がいいシュークリームはカスタードだけが好き、あの軽めのあんまり甘くないホイップが入ってたとしてもカスタードだけがいいな。カスタード好きなんだよね、美味しいよね。シューアイス、シューアイスあんま食べないな、美味しいよね、でもシューアイス。ポポロンってお菓子知らない、何それ、どんなの、初めて聞いた。あんこは好き、つぶあんもこしあんも好き、両方好き、和菓子系も好き。でもそんなに食べる機会ないけど和菓子、ひょかちゃんって同期、あ同期はいないね、そう一人で入ったから、いないです。時一番近いメンバーでもサイリンが私よりも何ヶ月ぐらい、4、お披露目で言ったら4ヶ月ぐらいで、ミスさんも4ヶ月ぐらいこんな感じ。同期はいない、だからその完璧な、ひなこは同期じゃない、ひなこの方がだいぶ違う。ミスターその一番近いのはそのサイリンとヒカルンとミスター、
でも4ヶ月離れて両方とも。ひなこはもうちょっと違う。ひなこいつだ、お披露目。冬なイメージなんだけど、違ったっけ。その同じ年ではあるけど、リサとかにも離れてる。回転焼きの中身の好きなの、回転焼きカスタードだな。カスタードだな。でなんかちょっと変わったやつも好き。なんかあるじゃん、お店によってさ、ちょっとしょっぱい系のやつが入ってたりさ、なんか変わったやつ、お惣菜系っていうか、なんていうん、そうしょっぱい系のやつ、ああいうのも好き。そういうのも好きだけど、普通のやつだったら、王道のやつだったらカスタードかな。孤独なの、ウケる。孤独なの、孤独。まあでも一人だから孤独っちゃ孤独なのかな。まあ近いメンバーはいますけど。まあ一人だよ。そう言ったらそうなのかもしれないけど、人数で言うと。でも私、でもミスはもう一人だし、ひなこも一人だし、入ってきた。そう、女の子はみんな一人で入ってきてる。二人とかもいるけど、女の子はみんな一人ずつで入ってきて。そう、でもカレンちゃんも一人。そんな感じ。みつおちゃんたちはそう、これ合同の店のオーディションがあったから、それでだから同期って感じで入ってきたけど、私たちは結構バラバラだったから、みんな一人一人って感じ。なんかみんな一人一人。ポロンってもね、ポロンって何？わかんないね。どんなの？どんなのポロンって？お菓子？スイーツ？全然わかんない。初めて聞いた。でももうないんだ。全然知らない。あ、お菓子？どんなのだろう。このなんかあれかな、そこのなんていうご当地的なやつ。ちょっとわかんないな、私初めて聞いた。ご当地のお菓子シュークリームのお菓子。そうなんだ、美味しそう。プチシュークリーム美味しいよね。なんか売ってるじゃん、そのさ、スーパーとかコンビニにさ、いっぱいちっちゃいのがいっぱい入ったやつ。あれの中がカスタードのやつが好きで、めっちゃ食べやすいからさ、大きいシュークリームと違ってさ、軽いからさ、生地がだいたい軽いじゃん、あれの。大きいシュークリーム、普通のシュークリームって生地がもっとしっかりしてるからさ、あれだけどさ、ちっちゃいの生地
足が軽いからめっちゃ食べちゃう普通に。食べやすい。でもコンビニで買ったことないな、それ。なんかスーパーに売ってあるやつしか買ったことないわ。コンビニ見たことあるけど買ったことない。たくさん自転車くり巻いてるやつ。何カスタードが好きだ。カスタードは普通に好きだね。美味しい。このクリームも好きだけど、重にある軽いやつが好き。スタバのホイップみたいな、ああいう感じの生クリームが好き。うん、シュークリーム最近食べてないな。あんま自分じゃ買わない。シュークリーム。わしも残してカスタードっていうの。あ、カスタード知ってるよ。カスタードめっちゃ好きだもん。あの鹿児島のイベント KKB 会った時に、そう行った時毎回買ってた。鹿児島行った時、いや鹿児島行った時、うん、全なんか3回ぐらい行ったけど、全部買ったっけな。その時でも2回イベントの時は覚えてる。イベントの時は買って帰ってた。カスタードも好きで、そう鹿児島行ったら絶対に買おうと思って買ってた。美味しいよねカスタード。無料とまだお持ちの方はここのルーブル投げてください。お願いします。お、ありがとう、言ってくれてありがとう。あ、そうチャレンジ、画面のみにチャレンジでもらいます。ありがとうね、ありがとう。星投げカウントしてくれると嬉しいです。あとしてくれてる方ありがとう。ギフトもありがとう、たくさんありがとうございます。ちょっとね、そろそろランキングに乗れるように頑張りたいと思います。ランキングまずはね、そこに入んないと始まんないから。そう今回上位 15位までしかランキングが出ないので、とりあえずそこに入ることを目標に。15位の現在最近、そうなんだよね、そこが分かんないよね。そうそう、ここがあれなんだけど、とりあえずそこに15位内に入って、そこから8位内を目指したいので、最終的な目標は8位内だけど、とりあえずは15位内に入りたいです。みんな強い、確かにみんな強い、ね、みんな強い。そんなに配信できなかった。22位くらいだ、そのくらいだったかな。でもそのくらいだった。でも今はもう分かんないんだけどさ。初日の時はね、ランキングが見えるようになってたから、数字は出てなかったけど、上から数えたらランキングだった。あれだけど、
今どんぐらいか分かんないんだよね。じゃあ撮ってないから、今回から変わった、今回、え、今回、今回のルールがいつもと違うからっていうか分かんないけど時間で分かるようになる。ああどうだろう、分かんない、分かんないな、そこら辺どうだろうね。中間っていつぐらいだ中間、来週26あたりどうだろう、出るのかな、わかんないな、出ない気もするけど、出るかもしれない、わかんない。中間がそもそもあるのかもわかんないけど、そういう中間発表的なのがそれも違う、それも違う、それも違うやったら多分毎日の発表と変わんなくなる毎日、そう12時に発表されて、12時お昼に発表されてるやつ、更新されてるやつ、15位まで。今のポイントが分かんないから、とりあえずねランキングに入れるように頑張ろう。うん、選挙じゃないんだから、じゃないんだから、ってこと、中間なさそうってこと、わかんないな私たちのあるからいこうかんない、まあなさそうな気もするけど、わかんないから何とも言えないな何分ランキングだっけ、20分か、TikTok もそうかな、またどうしようかな、何をするか全然決めてないけどこないだ撮ったやつ、おととい今日の目に気をつけてね、明日今日も出ない明日雨や、全然わかんないや
でも最近めっちゃ雨多くない？めっちゃ雨多いよね。 TikTok ちょっと後で時間があったら載せるね。今日も出る時間ないから30分でしょ。どこにも行けないよ。ちょっと夏はさあんま外出たくないんだよね。暗い時間夏の暗い時間虫が虫がいるじゃん。あ、20分ありがとう。この間夜ってちょっと太陽がさ、こうなんていうの、暗くなった時に歩いてたらさ、よかった。夕方、夜か、虫いてびっくりした。足元。13位からランキング読みます。13位、 HHH さんありがとうございます。12位、縁の下力さんありがとうございます。11位、生さんありがとうございます。10位、筋肉愛好家さんありがとうございます。9位、楽楽さんありがとうございます。8位、チーノさんありがとうございます。7位、フォレスト系男子さんありがとうございます。6位、ワッキーさんありがとうございます。5位、ラボーナさんありがとうございます。4位、トッシーさんありがとうございます。3位、ファインモーションさんありがとうございます。2位、マコリンさんありがとうございます。そして1位がグランツさんありがとうございます。ありがとう、ありがとうございました。ありがとう、多いな。次は22時2分からです。30分後ぐらいにまた始めます。ちょっと次明日の予定を買ってたら、次の配信の時ちょっと明日のスケジュール決めますね。配信スケジュールちょっと微妙だけど、分かってるか分かってたら決めよう。夜はできるんだけど、ちょっと朝昼がもしかしたら変わるかもしれない。7時は、変わんない気もするけど、ちょっと微妙星集めてくる、ありがとう、ありがとうね。みんな星投げカウントもありがとうございます。ありがとう。あと1分、ありがとう。ちょっと明日のはまだ分かんないから、分かってたら次の枠でね、分かってなかったらちょっと最終枠で多分決める感じかな。じゃあそろそろもうちょっと時間だ。じゃあ次22時2分からです。ぜひまた見に来てください。あと15秒くらい。じゃあそう、30分、微妙なとこ微妙なとこできる。じゃあありがとうございました。またね、ありがとう、バイバイ、また後で。